ありがとう。はい、いただきましょうか。いただきましょはう。いただきます。美味しそう。いただきます。やっぱ味噌汁だね。卵焼きにね、い。うん。この鮭のタレをつけたらね、絶対に美味しい。休日の出勤だけど行ってきます。ちょっとでもね、遅くなるよ。あ、普通に遅くなる。うんうん。うんまた連絡します。はい。あと冷蔵庫よろしく。は楽しみです。あ、じゃあね、みーちゃん、今日も一日楽しんでね。頑張ってね。あ、ありがとう、ありがとう。行はいと。ってきます。いってらっしゃい。
さい。
いま。おかえり。みーちゃん。みーちゃん。今日楽しかった。かわいい。もう。よし。よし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 。すごい食べっぷり。美味しいみーちゃん。ちゃんと拾うところが偉いよね。みーちゃん美味しい？どうぞ。ありがとうございます。お腹空いたでしょ。あ、しじみ。ありがとうございます。はい、じゃあいただきましょうか。いただきましょいただきましょう。う。もうね、お腹空いてね。お腹空きすぎた。はい。フラフラです。あ、本当。はい。いただきます。いただきます。美味しそうです美ね味。しそうですね。ありがとありがとう。う。本当ありがとうね。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。いただきます。いただきます。おお。濃お疲れ様でした。厚。そんな感じよ。いただきますね。いい香りがします。あ、本当。おお。あ。とんかつ。あ、レンコン。おお、わかる。美味しい。美味しい。あ、本当。よかった。これレンコンの中にうん。何が入ってるんだろう。うん。レンコンの中には入ってないけど。レンコン巻いてなるほど。なるほど。いや、なんかソースが美味しいなって思ったけど。あ、本当？なんか見た感じはほら、とんかつソースみたいな感じじゃん。あ、確かにね。でもなんかね、ちょっと違う感じがしたんだよね。あ、これ味噌が入ってるんだやっぱり。ちょっと味噌カツ風でさすがです。美味しいね。うん。めうんちゃくちゃ美味しい。うん。もうこれ止まらんね。確かにね、これソースがすごい美味しい。よかった。特製ソースです。うん、だよね。だと思った。そしてさ、うん。やっぱこうレンコンがなんかこうあっさりしてるじゃん。うんうんそれがいいよね。う
よかったよかった。美味しいでしおいしい。ょ。よかった。このソースがあればさ、この水菜でご飯がいける。これ今日の一押し。ありがとう。めちゃめちゃ美味しい。これはビールがいけるかな。みーちゃん、さっきご飯食べたでしょ。いいえ。いやいや、食べてる食べてる。アサリとしじみの方が好きって言ってたっけ？うん。これちなみにおかわりあるの？どれ？とんかつ。あ、もうないのよ。一ついいよ。本当に？うん。なんか催促したみたいですいませんね。じゃあ一番このソースが多いのをいただきます。おかわりしようかなと思って。あ、ご飯？うん。美味しいね。うん。全部美味しい。本当に。もう頑張ってよかった。お疲れ様でした。これお口に合いました？最高です。あ、本当？まさか柿とはね。美味しい。ごちそうさまでした。ありがとう。本当美味しかった。お腹いっぱいになった。お腹いっぱいになった。なった。手がガサガサになるけど。手袋した方がいいよ。うちで流行りの。美味しいよね。美味しい。暑いかな。まあ、美味しい。凍らしたシャインマスカット。ああ。みかん凍らしても美味しいのと一緒に。そうそうそう。おお、美味しい。よかった。そのまま食べるより好きなんじゃない？マスカットのシャーベットみたいな。本当そうだよね。喉にね、詰まるかと思って半分にカットした。あ、そう。危ないかなと思って。溶けるよ。溶ける？あ、本当。美味しい？みーちゃん。美味しいよねこれ。もうすぐ結婚記念日ですけど。どうしようね。今年はね。でもジャズライブ行くよね。ああ、そうね。だよね。まあそれを終わってで食事行こうか。かわいいもう。どこで覚えたん？あーかわいい。よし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 。
塩の香りやね。